こんにちは、プロトリフです。今回は乾燥水苔と乾燥山苔の違いを説明します。こちらの乾燥水苔はチリ産の水苔を乾燥圧縮させたものになっています。使い道はいろいろありますが、主に蘭の栽培に多く使われています。一方こちらの山苔は水苔よりも若干繊維が短いのですが、基本的には水苔と同じように使います。鉢植えのマルチングとして使えば夏場や冬の室内で乾燥防止にもなります。どちらも簡単に使えるので、ぜひ一度使ってみてください。また他の園芸情報の動画はプロトリーフチャンネルをチェックしてみてください。園芸に関する様々な情報が載っています。